この強風吹いててもとりあえずキャストはできるね。 0.4 ね、何の問題もない。このぐらい放れれば別にだよな。ちょっと今日は 0.32 とかは無理だろうけど、 0.4 がこれだけ放れればなんとか超過にはつながりそうだけど、当たりがわかんねえもんな。練習にならないよね。あっと思った時はもう離してるから遅いんだよね。それかな。いや、それじゃなかった。それかと思った。外れたかと思ったよ。あ、若干それか。え、やっぱ合わせが遅いんだな。